こんにちは、ごまおです。本日はですね、ごまおの総資産を報告していきたいと思います。現金、米国株、仮想通貨ね、これらの資産の合計額、2022年11月末の時点でね、どうだったかっていうのをね、お伝えしていきたいと思います。先に言っちゃうと、前月比マイナス200万円でしたというね、詳細見ていきましょう。この動画のコンセプトは、あなたのお金に関する不安を消したいというごまおの思いを具現化しております。お金の知識、生き方、働き方を伝えて資産運用歴は5年くらいですね。もうすぐ6年くらいになるかな。資産額4600万円超えてます。米国株 ETF 中心のポートフォリオになってます。この動画を見る方は、ね、人の資産を覗いてみたいと思っている方、投資本心の参考にしたい、2022年、まあ、もしくは、ね、2023年からでもね、投資を頑張りたいと思っている方、参考になると思います。この動画を作っているごまおの属性です。30代の男性で、専業主婦の妻と子供2人で、家族4人で暮らしていますね。資本提起した中小企業会社に、2016年より投資開始して、イデコニーサを通じて、投資した ETF などを買っています。で、別で仮想通貨もガチ保しているっていう感じですね。で、仮想通貨の利益計算方法については、含み益の 50% を資産として計上しております。はい。で、私はもうアッパースマス層までね、到達しておりまして、今目指しているのは純富裕層、資産5000万円以上ってところですね。ここに行きたい。行きたいですね。そこまで行くと、まあ、ファイヤーというかね、まあ、セミリタイヤぐらいかな、あたりが見えてくるので、サイドファイヤーか。サイドファイヤーあたりが見えてくるので、まあ、そこら辺をね、まあ、実際のサイドファイヤーするかどうかのは置いといて、まあ、その選択肢を持てるところまで行くっていうのが目標なんで、まあ、そこをね、狙っていきたいと思っております。まあ、会社員辞めるかどうかっていうのはね、まあ、おいおい決めていけばいいっていうだけでね、まあ、今は別にもう辞められるっていう状況ではないので、とりあえず辞められるっていう選択ができるところまで持ってきます。そういう気合でやってます。で、2022年11月29日時点でね、全資産ポートフォリオをここに、まあ、パッと見で分かるようにね、載せておりますと。資産額はこちらのようになってまして、合計額は4590万という結果になりました。仮想通貨下がってましたね。これはまあちょっとでかいのと、あとは、まあ、軒並み株価は、まあ、そこそこ、ちょい下がりぐらいです。全体的にちょい下がりなんで、まあ、マイナス200万という。なってしまいましたね。非常に残念ですけれども、まあそんな感じ。まあ、現金は 16% ぐらい今確保している状態で、まあ生活防衛資金としては、まあ600万円ぐらいね、あればいいかなという感じで、あとは、まあ、金融資産にぶち込みたいなという感じです。で基本的には米国株 ETF で運用しています。まあ、個別株も一部持ったりしますと。であとは投資信託ですね。投資信託は、まあ、コツコツ積み上げていって、まあ、この額。ってるって感じ で仮想通貨は、2017年ぐらいに仕込んだやつを、まあ、ずっとガチ保してるってちょこちょこっと利確していくっていうようなスタイルになっておりますという感じですね。はい。で、現金からちょっと詳しく見ていきますと、現金はすべてマネーフォワードで管理していますと。現金っていうのはまあ預金の管理ですね。銀行口座とクレジットカードのみマネーフォワードに紐付けております。証券口座、仮想通貨、口座は別なんですね。で、ちょっとこのマネーフォワードについてお知らせですけども、今ね、まあ、マネーフォワードって家計簿アプリですけど、その銀行口座、クレジットカード、証券口座、いろんな口座を紐付けて、こう一覧でね、合計資産の総額っていうのをこんな風に見れるっていうサービスなんで、これはまあ僕は無料でずっと使ってるんですけど、このね、口座登録件数っていうのが、今までね、10件まで無料でね、登録できてたんです。ね、なんで僕はもう7件ぐらい紐付けて使ってたんですけど、これが、2022年12月7日ぐらいだったかな、から、無料で使う人の場合は、紐付けられる口座数が4件までに絞られてしまいます。まあ、サービス解約っていう感じですけども、うん。なんで、僕はまあ銀行口座3つと、メインで使ってる楽天カード、このクレジットカード1件、これの4件のみを、に絞りまして、こちらに、表示させるような感じにしました。まあ、しょうがないね。まあ、サービス、まあ、非常にすごいいいサービスなんで、マネーフォワードっていうのは、まあ、4件だけにして、
たとしても、まあ僕は、まあすごく困るわけじゃない。まあできればもうちょっとあった方が、いろんなね、消費行動を追いやすいんだけど、まあそれでも4件紐付けさせてくれるってことは、まあ銀行口座3つとクレジットカードメインのやつ1つね、紐付けられれば、まあ、できればもう一件サブで使ってるクレジットカードが紐付けられたら最高だったんだけど、まあそれも叶わないということで、まあしょうがない。でもこのサービス自体はすごく使いやすいので、まあ使っていこうと思います。で、まあどうしても5件以上ね、紐付けたいって方は、有料プランの方を使えば、まあできるので、まあそっちもまあ別にこれ便利なサービスなんでね、まあ、便利なものにはお金かけてもまあ悪くないかなとかいうこともね、まあ両学長とかもそう言ってたし、まあ僕も同意見なんで、まあそんな風に考えるっていうのもありかなというふうには思いますけどもね。はい、ということでした。で、僕は生活防衛資金は600万円以下で良いと思ってるので、まあ今600万円以上あるので、まあちょっとこれはまあゆっくりと投資の方にね、回していくお金にできたらなと思ってますと。で、年活生活費は300万円ぐらいで暮らせてるという実績はあります。これは家計簿公開の他の動画で、見ていただけることができます。で、私は2023年ですね、もう来年の話になるけど、までは子供2人のジュニア2歳の資金を捻出しなきゃいけないっていうのがあるんで、あと160万を捻出しなきゃいけないんですよ。ということで、まあ、まあ、それぐらいはまあ捻出できるだろうなっていう、まあ、目算は立ったなっていう感じですね、今のところね。あと160万出しても、まあ、次、12月にボーナスも出るしね、それもあるんで、まあ、生活防衛資金600万円を下がらずに、まあ、2年分のね、生活費を確保しつつ、ジュニア2歳への資金も用意できているという状態になるので、まあ、ほぼほぼ計画通りにできているかなという感じです。はい。で、続きまして、米国株 ETF 個別株についてお話ししましょう。米国株の僕の資産は、こちらですね。US ドルベースで、16万1757ドル。今、日本円にすると、2240万5097円、分ですね。円建てだと、そうなぐらいの資産、米国株の資産も持ってますよと。まあ、ここら辺、円安でかなりね、ブレがあるんですけど、今もう140円切っちゃったかなと思いますけども、ね、一時150円とか150円まで行ってたんで、ね、全然、何百万円単位でね、この誤差が出てきますね。円建てにしたときにね、という感じになってます。で、こう、保有銘柄だと、マイナスになってるのがトリプル Q がね、ちょっと買い時悪くて、去年の今頃買ってたんですけど、100万円分ぐらいね、それが全部マイナスになっちゃって。で、まあ、ちょっとマイナスになったもんだからね、慌てて積み立ててるみたいなとこありますけど、まあ、これちょっと2023年どうしていくかっていうのは、まあ、ちょっと今月中にでも考えようかなって思ってます。で、VTI も今4株積み立ててるんだけど、まあ、これも、まあ、そんなに頑張らなくていいかな、まあ、月に2株ぐらいにしてもいいかなとか、まあ、ちょっと減らそうかどうかちょっと考えてますね。っていうのは、まあ、普通に日本円で投資できる投資信託、EMAXIS とか、あと SBIV とかね、そっちの方でもう十分かなっていうのは最近思ってるんで、わざわざドル転してね、で、まあ、もうこれだけどドル資産あるんで、僕は。わざわざドル転して、こっちの ETF、普通の VTR とか買わなくてもいいかなっていう気持ちに最近なりつつありますという感じです。で、ポートフォリオにしてみるとこんな感じですね。まあ、VOM が一番ポートフォリオを多く占めていて、まあ、VTR 最近ちょっと積み立てて増やしてましたと。ついに HDV、SBYD あたり超えてきましたね、割合的にはね。まあでも、この VTR に関しては、普通に投資信託の方で、積み上げることができるので、まあ、S&P500 とほぼ変わらないですかね。S&P500 を投資信託で積み立てればいいので、まあ、かぶってる部分なんで、この ETF の状態で積み上げることにそこまで、重きを置かなくてもいいかなっていう感じはしますね。で、あとは個別株、ここら辺をいずれ整理しようと思います。ベライゾン、PG。アップルあたりですね。これ辺を整理していこうかなと思います。まあ、どっちかでしょうね。VIM か VTR かどっちかに振り分けると思います。これね。はい。まあ、で、これからね、投資信託、
の話しますけど、SBI 証券で持ってる分ですね。で積み立てのこの SBI V、S&P500 の方ですね。これを月に5万円分、まあ、V ポイントをね、0.5% ですけど、もらいながら、積み立てますと。で、一括投資してた SBI V 全米株式インデックスファンド、これ100万円分一括投資して、もう16ヶ月ぐらいずっと持ってるんですけど、まあ、プラスなんですよと。で、結構過去にね、買ってたNISA預かりで日生外国株式インデックスファンドですね。これも十何万円分くらいかな、買ってて、取得金額が12万円で買って、だいたい12万ぐらいで買ったのはもう28万円になってますよ、評価額っていう感じでプラスですね。で、イデコは今キシスリムの先進国株式を買っておりますと。資産が280万円くらいで運用してますよ、って感じですね。で楽天口座、証券でも持ってまして、これは全部特定口座なんですけど、銘柄が1、2、3、4、5、まあちょっとお試しとかも含めていろいろ買ってみてるのはありますけどね。やっぱりナスダック100があんまり、調子良くないっていうのはありますけど、まあ、カールゼーさんと P500、ね、今キシスリムね、これまあ人気でのやつですけど、これをまあ多めに積み上げてるっていう感じですかね。楽天カード積み立てできるし、楽天キャッシュ積み立ても今のところできる。いるということで、まあ、これを使ってますと。で、これが2023年1月からは、楽天キャッシュ積み立てが 0.5% だけになりますね。まあ、ここ注意ですね。なんで、ここまで来ると、まあ、最近楽天証券のメリットってちょっと少なくなってきてるよねって感じはしちゃいますよね。SBI 証券で、まあ、三井住友カードのゴールドとかね、ナンバレスのゴールドとかにして、ポイント還元率 1% とかにした方が、まあそっちの方がもしかしていいんじゃないかなとかね、ちょっと100万円修行とかしなきゃいけないけど、まあそこは、まあなんとかこうギュッと支払いまとめれば、年間100万円ぐらいはね、いくんじゃないかなって思いますけどもね、ただ、まあ、積み立てによる支払いは含まずに、まあ普段の生活費ですね、普通の食料品とか買うときに、使って、額が100万円以上じゃないと、まあ、達成できないんですけど、まあそれもまあ家族いる方だったらね、多分割と達成しやすいかなと思いますね。よっぽどミニマリストとかじゃない限りでね、支出が少ない人じゃなければ100万円ぐらいは達成できるんじゃないかな、年間ね、と思いますのでね。まあそれも検討してみるのはいいのかなと思いますけど、まあ僕はどうかな、ちょっと三井住友のゴールドに関しては、ちょっと考えましたけど、まあ、そこまであんまりポイントに縛られたくないっていう気持ちが最近多くて、別にいいかなみたいな感じしますね。楽天カードを基本的に使っておけば、まあ、どんな買い物でも基本的には 1% の還元率でつくので、まあ、それにまとめちゃった方が僕的には楽なので、うん、他のことはあんまり余計なこと考えなくていいんでね、まあ、できるだけ余計なことを考えないっていう状態にするための努力ってめちゃくちゃ大事だと思っていて、うん、大事なんですよ。だって他のことに自分の思考能力を使いたいんですよね。やっぱ自分もまあパソコンの話とかと一緒で、その自分の中のメモリーとかって決まってるじゃないですか。まあ、まあ年取ればもう成長するってことはまああんまり考えにくくて、まあ似たような思考だったらね、思考回数繰り返すことによってこう経験が増えてって短くできることはもちろんあるんだけど、まあ新しいこと考えていくとか、まあ脳のリソースをどれだけ配分して使うかとかいうことを意識するんだったら、まあ全然考えなくていいことを増やすっていうことの方が大事。まあ考えることを減らす、まあ余計なね、そんな普段そんな考えなくてもいいじゃんっていうことを減らしていくっていうことはまあとても大事かなと思うので、そういうことを考えて生きていきたいなと思うので、そこら辺であんまりポイント還元にね、考えすぎないっていうのも大事かなと思いますね。まあミニマリスト的な思考かもしれません。はい、で投資信託ジュニアニーサの話しましょう。 SBI 証券は長男で楽天証券次男にしてちょっと分けて運用してみましたけど、まあ買ってる銘柄はどっちも S&P500 に連動するインデックスファンドなんで、そんなにまあ変わらずっていうですね、160万円分投資して、今プラス17万ぐらいっていうのが、まあ、どっちもそんな感じですね。2021年、2022年の枠を使い切って、それぞれ80万円で、まあ、160万円ずつっていう感じですね。頑張りましたね。2年間でね、こう子供2人分で320万拠出したと考えると、いや、もう超頑張ったなと自分で思いますけど。
よし、あと1年、2023年はとりあえずジュニア NISA 満喫して、フルで使い切って、その後2024年に、新 NISA っていうか、まあ今、NISA のね、制度を改正してますけど、その話はまあ後でしようと思ってたんだけど、今にするか。ここですね、NISA 制度の改正案発表されてますね。で、12月っていうか、まあ、11月の末ぐらいかな。これもニュースで出てたんですけど、まあ、基本的には、一般 NISA と積み立て NISA を、まあ、一つの NISA っていうものに、まあ、集約しちゃって、で、基本的に、非課税枠の、まあ、増加と、恒久化ですね。まあ、時限措置じゃなくて、はい、非課税枠を、まあ、恒久化することによって運用して、まあ、運用してもらう人を増やしていこうっていう狙いで、基本的には行きそうだということで、決定じゃないけど、まあ、ほぼ捕獲かなというね、いう状況まで来ていて、で、その改変がなかったら、2024年は新NISA っていう、なんか2階建ての謎の分かりづらいシステムが始まる予定だったんですけど、まあ、そこも一気に変えちゃうんじゃないかっていう感じになってきてます。で、非課税枠についても、まあ、いくら生涯非課税枠みたいな、生涯であなたは非課税枠いくらもらえますっていうのが、まあ、これから決まるんじゃないかって言われてて、うん、まあ、そこもポイントですね。一体いくら、我々使えるのか。まあ本当に一般的な収入の方だったら、まあ、使い切れないよねっていう額に設定してもらえると一番ありがたいですね。はい。で、まあ、お金持ちの人は、まあ、それ超えちゃうだろうから、あとは特定口座とかでね、運用する方は、その時はちょっと、今の 20% より、税金多めに払ってくださいね、みたいな風に変わって、でも一般の人にはそんな影響ないよみたいな、そんな状況が理想かなと僕は思ってますね。で、その枠の大きさとか、ね、あとはまあ、NISA 口座で売ったら、非課税枠がまた復活するかどうかとかにもよるんですけど、それによって、どの銘柄が、NISA 口座で運用するのかが適切かっていうのは、まあ、自分でなりに判断して、まあ、VIM にするかもしれないし、VIM って配当金ちょっとね、配当金への課税も避けて、多めにもらうとかね、いうスタイルにするのか、それとも単純にね、積み立てNISAと変わらないような S&P500 系のね、インデックスファンド中心に単に積み上げていくっていうスタイルにするのかとか、そこら辺の判断を、できたらいいな、みたいな風には思っていますね。はい。それが、2024年以降の話なんで、まあ、まずは2023年は、ジュニアNISA頑張りたいなという次第でございます。で、最後、仮想通貨の話ですね。まあ、仮想通貨、まあ、僕はこのチャンネルでそんなに大きくは取り上げてないんだけど、まあ、大きな事件ありましたね。FTX っていう大手の取引所ですね。世界的に見て大きな取引所ですね。まあ、バイナンスとか、もあるんだけど、まあ、それに次ぐというか、まあ、バイナンスにも買収してもらえなかったし、破産ですね、ということになってしまって、まあ、ビッグニュースでした。ということで、まあ、僕はそんなになんか思ったより全体的には下がらなかったのって印象ですから、まあ、下げは下げでしたね。全体的に下がってます。で、僕の評価額としても、まあ、1000万円切って、半額の497万円っていうのになりましたと。評価、僕の資産、計上額としてはね。で、僕との狙いとしては、まあ、年末に、なんかニュースがあって、ちょっとやや上がったところで利確みたいなね、する予定だったんですけど、まあ、しょうがない、控えめに利確して、今年は終了しようと思います。まあ、そろそろ、給与の年収もまあ確定するので、それに合わせて、まあ、せいぜい児童手当がもらえる範囲ですかね、の年収にして、利確して終わらせたいかなというふうに思ってますと。いう感じでした。はい。これが1ヶ月前のポートフォリオなんですけど、4790万だったので、今回は下がって、約200万ほど下がって、4590万ぐらいの総資産ということになりました。ということですね。では先月ね、ここ、僕の資産のピークを1回触ったんです。タッチしたんだけど、まあ、ちょっとまた下がったっていうのが、現在この11月末の時点の話です。という感じですね。まあ、5000万いかなかったな、多分な。あと1ヶ月あるけど、今年。今年5000万超えるかなと思ったんだけどね、いかなかったですね。まあ、しょうがない。はい、ということでした。
2022年11月投資環境の考察なんですけど、今ドル円は140円あたりまで下げましたね。まあさらに時間進んで138円とかもね、触った時もありました。為替の影響で合計資産額はまあ僕の場合ですがブレブレです。仮想通貨利確の予定が FTX 破綻でしまし上モードですね。まあちょっとやや利確しようと思いますけど、まあ少ない額ですね、少額にしておきます。 VTI を週に1株定期こうね、積み立て今してます。淡々積み上げですねって、まあここら辺も投資信託に変えるかもしれません。NISA制度ね、今後楽しみですね。どう変わるか。まあ、かなりポジティブだと思います、NISA制度はね。で、ごまほの資産の考察ですけど、これはまあいつも言ってる通り、社宅に積んでて、いい感じと。資産5000万円見えたと思ったら足踏み状態と。まあ、やることはコツコツ分散積み立て投資と。で、10月、12月ですね、まあ、今年、仮想通貨をある程度利確すると。こんな感じになっております。まあ、投資してるの忘れるぐらいが理想なんですけども、こうやってまあ、月に1回ぐらいは、自分の投資環境を見直して、生きていこうと思ってます。お金の知識、どんどん伝えていきます。まあ、うつ病になったことありましたけどね、まあ、配当金とか、どうやったらもらえるんだろうとか、まあ、自分なりにめっちゃ調べて、どうやって、ね、生きていくのが楽なのかっていうのを考え尽くしておりますので、このチャンネル、面白いなとか、応援したいなとか思ってくれたら、いいねとか、チャンネル登録していただけるととっても嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。